ハローアースノイド、ドスケベカメラマン、かがりしか撮らない、に対する、ネットの反応をお送りするよ。ドスケベカメラマンというワードが強すぎる。アスラン、かがりしか撮ろうとしてなくて草。やっぱカメラの向きがおかしいんよな。確かにあなたはドスケベカメラマンなのかもしれません。でもあなたはアスランでしょう？意味あり、ドスケベカメラマンはローアングルから舐め回すように撮影するのが作法だと思います。そんな撮影しなくてもそこにいるだけでかがりはエロいので、そんな撮影方法は不要だ。アスランニッコニコで草。アスランの目が綺麗すぎる。いつもかがりを見ている男アスランザラ。X でも散々こいつかがりしか撮ってなくね、みたいに言われてて草。かがりしか見てないアスランシリーズ本当に面白い。撮ってても撮られててもかがりしか見てない男。アスカガの民、供給型で昇天しそうですわ。面白いしだからといってキャラ崩壊させられてるわけじゃなくて、まあやってもおかしくないよなってキャラなのがいい。なんなら本編見返すほどやりそうってなるの強い。X で見かけたけど公式絵でかがりしか見てないアスランの図複数あって笑った。確かタネ運命オープニングでもいろんな女性に囲まれても目線はかがりに向いてたような記憶が。マジでかがりしか見てなくて草。タネシーチクールメノリーズンのエンディングだと真後ろにいるかがりに背を向けてるけどマモリー氏見てるらしいな。イラストアサルトアスランって本当にかがり見てるんだなってなった。出てくる半剣イラストほぼ一貫してアスランはかがりのこと見つめてるの草なんだわ。このかがりかわいすぎるから仕方ない。まだイチャコライチャコラしたいのか、あんたたちは。いい笑顔しやがって、幸せになれよ。機材カメラで急にかがり様の PV 撮影始めるのか。かがり様 PV、かっこアスランザラ専用。アスランが撮影したかがりならオーブ国民がいいねで買うだろうな。それはそれとしてアスラン専用のを撮ってからだが。最初のうちは遠くにいるのこそっと撮ってて振り向いて気づいたかがりが、なんで私撮ってるんだ。で不思議そうに近づいてきてアップになるシーンあるんだろうな。撮った映像にはアスランはいるだけでおもろい。裏方やってるかがりじゃなくてちゃんとラクスを撮影しろや。アスラン仕方ないだろ。裏方やってるかがりが可愛すぎるんだ。撮影始まったらなんだかんだ真面目に撮りそうだけどそれまではずっとかがり映してそう。後から撮影中のオフショットを公開しようと思ったらかがりしか映っていなかったが差したる問題ではない。なんで私を撮ってるんだお前。撮影前に練習しておきたくて。練習は大事だな。畜生、うまい口実作りやがって。まあなんだかんだかがり98枚に対してキラ1枚新1枚くらいはあるだろう多分。配分、あとラクスを取れ。被写体がこんな近くでちゃんと取れるの？何言ってんだ。かがりの麗しい顔のアップを取るのに最適だろうが。その後は距離を取ってかがりの素晴らしい全身像を映すんだよ。かがりの毛穴取れてそう。カメラマンがカチンコ持ってるスタッフ撮るとか舐めてんのかな。カメラじゃない、キャメラだ。一応カチンコは、このフィルムはどのシーンですのインデックスなので、カチンコ自体をカメラマンが撮るのは普通なんだ。スタッフの方を撮ってる理由、さあ？完全な趣味だよ。やっぱりかがりは食ったくなく元の姿の方が魅力的。アスランもそんなかがりに惚れたんだし。こうやって食ったくなく笑う姿見てると、そういやこいつら二十歳そこそこの若者たちなんだよな、ってしんみりする。撮影前に戯れてるみたいな絵と仮定するとルナも撮影中って掲げてみたりして遊んでる構図になり、神話マイクを使ってキラとラクスの会話録音してみてかがりはカチンコで監督ごっこ。アスランはそんなかがりをニッコニコで撮影、みたいな感じになるのかこれ。アシスタントの仕事をきっちりこなしてんのはシンとルナマリアだけってどういうことじゃ。実はシンがこの向きだとキラの声しか録音してねえじゃんと突っ込まれてたりする。ああ、これがブレイバーンと被ったというマイクがかりのシンか。やっとネタがわかった。キラの着こなしにセンスを感じる。キラ、ベルト忘れてる。キラのベルトのない服装に不安を感じる。キラのプロデューサーマキがなんか無性に笑える。キラのイニシエのプロデューサースタイルが似合いすぎてて困る。ラクスはなんかただ喋ってるだけにしては口開いてる気がするしボイトレでもしてんのかな。幸せそうな一番後ろに悲哀を感じますね。イングリッドのこんな笑顔を劇中でも見たかった。イングリッドが楽しそうで俺も嬉しい。
後ろはババアが間に挟まってて名乗しがたい気分になる。オルフェとイングリッドの間に挟まれるアウラが家族みたいな構図してるけど実際真ん中ババアなんだよな。これは仲良し親子、なお親は手前の小さい50歳児、ポップコーンでかすぎんだろ。ファウンデーションぶらり旅in横浜、ナレーション、あらあらアウラさんまた寄り道ですか？これで今はしっかりした国の長やってんだからラップがすげえ。かがりの T シャツ胸元の絵が薄いピンクのせいで下着が透けてるのかとびっくりした。この髪型オフって感じがしていいよね。このかがりの髪留め、ハロになってて可愛い。実際このかがりかなり可愛いな。髪型が新鮮。髪型のアレンジもそうだけど本編だと立場上難しい顔してるシーンばっかりだから。心から笑ってるのがもう本当に癒されて。しかし本当にかがりってラフな格好が似合うよな。オーブの軍服や制服よりも絶対にこっちの方が可愛い。赤いノースリーブの時なんてマジで破壊力やべえもん。結論イコールかがりを取るべき。すっかり愛の先生とジョブチェンジしたアスラン。なんでアスランは新しい公式絵が投入されるたびにネタが増えてくの？ネットで散々おもちゃにしてきたけど公式のおもちゃアスランには参るね。勝てねえよこんなん。所詮俺らは既存のネタを繰り返すだけよ。無から生み出す海の親に勝てるかよ。変態な息子のやらかしによって、パトリック・ザラシの若い時のやらかしも連想させられると同時に名誉も落とされていく。それだけ入れ込んだ嫁さんが核ミサイルで、そりゃ絶滅戦争上等ってなるわと。男としての同情は集められてるからプラマイゼロ。もともと狂気に落ちた時点で名誉持ちに落ちてるんだから人間的な親しみが出てくる分プラスじゃろ。人事をミスっている。映像を撮る上で物理的に一番重要なカメラをアスランにやらせたのは誰だよ。メイリン、一番センスと技術がある人にカメラをやらせるのは当然だと思います。もしかしてタネ自由は劇中劇だった？それなら平和でいいなと思ったけど。それだと劇中劇のためだけに格落とすことになるから監督は頭コズミックイラってことになる。特撮シーンとしてミニチュアの街にミニチュアの格を打ち込んだだけかもしれないし。カメラ回ってないと思ってお茶目でカメラに向かって、バンキュンポーズでファンサしてくれるかがり様はどこで見れますか？やっててもアスラン専用、永久保存版ビデオに収録されるだけなので見れません。そんな無慈悲な。お茶目ファンサした後にカメラ回ってることに気づいて、アスラン、家よバカッと赤くなりながらプンプン怒るかがりも見れないんですか？かがり大老の凛々しいお姿のイメージを崩してしまう可能性があるため、そのような映像を読み出すわけにはいきません。ごめんドスケベカメラマンがドスケベかがりマンに見えてきた。オーブに次ぐ、かがり大老のイメージ PV に関する諸外国への輸出配信制限を撤廃せよ。これは明らかな独占である。